今ドボンしてたありがとうみんなやってくれて、対戦した人たちありがとうございました。今日から4月ということで、4月のでも一番最初のイベントはコンサートですね。頑張ります。あさってのコンサート、ドボン頑張ってる。さっきねやってたドボン、今日は朝リハーサルしてたんですけど、朝っていうかまあ昼間また夜からあるのでお仕事が。できません。ショールームは今やんないと。天気お姉さん初回までもうちょっと、来週から始まるのでドキドキしてます。頑張る。多分6日が初日ですね。見てください。なぜか仕事してる間ドボン頑張ります。ありがとう。あ、エイプリルフールか今日。何もエイプリルフールってでもなんかあんまりあれだよね、なんかそんなに盛大なイベントではないよね。しれっとなんかしれっとって感じ。ポンポコ発揮してください。え、ポンポコ発揮してくださいって言われても発揮できません。たまに発揮しちゃいます。ポンポコにしようって思ってもできるもんじゃないから。今日地味に寒かったよね。てか今日ね、久しぶりに姉ちゃんに会えたの。七瀬、久しぶりの再会を果たしました。なんか曇ってるよね。なんか曇ってます。治ったかな。ロングの姉ちゃんどう思う？かわいい。かわいいけど私はショートの方が好きかも。ショートの明るい髪の方がなんかもう姉ちゃんって感じする。普通にロングでさ、レッスン場とかにいるとさ、え、誰って感じになっちゃう。
誰あの子って今日ね思った。見慣れなすぎて、 見慣れなすぎて。私も一時期エクステつけてたけど、またでもな、このくらい長さがあるからさ、つけなくてもいいんだよね正直。メグさんもねつけてるし。めっちゃ喉鳴った。メグさんもつけてるし、下もつけてるよね多分。長い。私はずっとロングです。エクステめっちゃ違和感あるね。俺もつけようかな。いいと思いますよ。なんか世界が変わる。そこまでいかないけど、なんかねいいですよ。おすすめ、エクステ。なんか私のなんか担当してる美容師さんが前エクステつけてて、めっちゃ長かった。ああそう、ディズニー行った。もうね最高に楽しかったです。なんかトイストーリーマニアがあるんだけど、トイストーリーマニアに乗って競って、私強いと思ってたんだけど意外とひなこが強かった。しーちゃんとひなこと、あともう一人いたんだけど、4人で行きました。楽しかった。最近ずっとシーに行ってるからランドも行きたいな。ランド、あの美女と野獣できてからまだ行ってなくて。行きたい。なんかね今ね全然ね売ってないの、あのなんだっけ、カチューシャが全然種類売ってなくて、でステラルーっていうウサギの耳しか売ってないの。だからあらかじめ自分で持っていったんだけど、そう全然ねなんか売ってないんですよ。こんばんは。遊びに来たよ。定型分だな。カチューシャ何個持ってる？何個だろう。10個以上持ってるかも。なんかカチューシャの他にさ、帽子とかも持ってる。カチューシャだと白いやつ、銀のやつ、ダッフィーのやつ、あとね101匹ワンちゃんのやつ、何があったっけ。この前ずらーってめっちゃ並べたんだよ、そしたらいっぱい
あって、行きたい。キルシ似合ってたよ。だってさくらんぼかわいい。トイストーリーのホテルできたね。トイストーリーのホテルできました。行きたいな、泊まりたい。あそこなんかうちの家族めっちゃトイストーリー好きなの。だからいつかみんなで行きたいねって話してたけど、泊まりたいな。なんかディズニーのホテルさ泊まったことないから泊まりたい。基本的に、まあ、千葉県出身なのでディズニー近いんですよね。みんなはさ結構旅行気分でディズニーに来るじゃん。まあ北海道とか住んでたら、北海道とか関西とかに住んでたら、逆にユニバ行くときみたいな感じだよね。うちらが大阪観光のついでではないけど、ユニバが目的で大阪行ったことないもん。せっかく行くなら、せっかく大阪行くならユニバ行かないとって感じ。奈良にも観光にお越しください。え、奈良行きたい。前行ったんだよ。そう、前ママと行って奈良で、その時は奈良何したっけ。鹿のイメージと、私がなんか行きたかった場所があってそこ行ったりとか、まあその辺なんだけど、奈良の鹿ゾーンの近くなんだけど、琵琶湖行ったことない。琵琶湖って滋賀だっけ。琵琶湖行ったことないな。どんくらい広いんだろう。鹿怖かった。なんかせんべいあげるんだけど、鹿せんべい、もうなんか慣れてるから人間に、めちゃくちゃ来るの、食いついてきて。あれはね、動物苦手な人は本当にちょっと危険ですね。飛騨屋の元カレーかな、元カレーの吉尾さん、こんばんは。元カレーです。逆に私の元カレーは飛騨尾くんです。何があって別れちゃったんだろう、気になるな。闇深そうだな。別れてよかったどんな過去、どんな過去あったんだろうね。なんかイメージだけど、めちゃくちゃバカップルっていうイメージする。バカップル。そう、ネジネジ捨てられた。めっちゃ楽しそうなカップル。確かに、でもなんかバカップルって楽しそう楽しそう。ねじねじ。
浮気でしょ、ひだおの。そうだ、千織が卒業するって配信してた。エプリルフールやん絶対。何かの事業を経営してそうな秘蔵さん確かに。吉川七瀬って NG ワードなのどういうこと。マリアと歩いてたよ渋谷。許せないわ。やりそうだな秘蔵なら。ダオくんならやりかねないな。あ、ひらがなが無理なんだ。でもなんかたまに変なところでさ、なんだっけ、変なところで反応するよね。全然なんか多分だってロリータとかできない。ロリーはダメっぽいもん。まるちゃん、ひだおな水曜日の女だってそういうことか。あれ、ロリーできる、あれできたっけ。なんかさ、なんだっけ、なんかそれもみたいなのあったんだけど前。あ、口にしてるってこと。元カレももしかしてダメ？元カレ AKB のシングルなのに。あ、元カレはいけんの。あ、ダメやっぱAKB のシングルなのに元カレです。そうですかって書いたら、そう、え、腕がダメってこと。なんで、わかんないね、基準が難しいわ。なんか間に入れればいいのか。新曲はだからにしてますだからだからだからね、あそこめっちゃ頭に残るよね。やすしもないえ、そうなの。呼び捨てにしてはいけませんってこと。吉川星瀬絶対いけるでしょ。7は7は絶対いけるでしょ。え、ダメなんだ。なんでなんだろうね。やすし、
メンバーさんが NG 設定してて処分さんに申請してんじゃん。それはないと思います。わかんないけど、やってる人もいるかもしれない。まあ確かにね、ちょっと嫌な言葉とか言われたらね、みんなショールームしなくなっちゃうから。元カレダメらしい。え、この私のテロップはいけんの？ちなみに元カレです。お、いける、いけるわ。ここは何でもありなんだ。何でもありなんだ。へえ。ダメみたい。ずるくない？え、テロップもダメなの？テロップも。力にしたらいいんだ。いちいち大変だね。じゃあなんかみんな コメントは書けないけど名前には書ける。あー確かに。大変だ。ひらがなの吉川奈さんもテロップは大丈夫、大丈夫でしょ。 NGT シングルのなんとかな君が好きだのなんとかが星だったけど解除された。なんとかな君が好きだ、どういう、何、本当はジタバタ、え、ジタバタもなの？ジタバタもダメなの？なんで？なんで？って思うところがよくある。夢を死なせるわけにはいかない行為も感じだとダメそうなんだ。あ、ジタバタのた、え、ジタバタダメなの？なんで？ジタバタ、ジタバタで傷つく言葉ってある？夕方の夕、傷つくか恋愛禁止条例、それはいけるんだ。リセット声もいける。どういうあれなんだろう。ひだおがダメらしい。そうなの？ひだおダメなの？
ジタバタロリーラ元ロリータ元カレ名前ならいける。面白い。なんでなんだろう。そういえば今日のお昼はねサラダ食べた。本当にこれガチなんだけど、結構ガチな話で、コンビニで久々にサラダを買いました。マジで3年ぶりぐらいかも。コンビニでサラダってあんま食べないんだよね。でもなんか野菜食べなきゃと思って野菜食べました。偉いですか。あんまり食べないんだよね。でもちょっとエイジングケアということで食べました。コンビニで最も買うの何ですか。じゃがりこですね。じゃがりこは3回に2回は絶対買います。1回に1回は絶対に。エイジングもダメ。エイジングケア。お代理風にして食べる。お代理風って何？サラダ？甘いものばかり食べる、食べ過ぎると老化を早め、本当に。なんか夜ご飯とかお菓子が大好きで、お菓子とかにしてたら絶対やばい。私はでも別にお菓子だけが好きなわけじゃない。お菓子も好きだけど、ご飯の方が好きだから、それは良かったって思う。ああ、じゃがりこね。お代理風って言うんだ。4月3日のコンサートチケット発見してきたアリーナ席。おお、いいね。アリーナ席。お母さんに感謝。確かに私本当になんか自分の好きなところは好き嫌いがないところと、ないところ、それは良かったなって思う。嫌いな食べ物がほとんどない。なんか絶対食べれないっていうものがない。なんか苦手なものと、苦手なもの、好きではないものはあるよもちろん。でも偏食じゃないところがすごく良かったなって大人になってから思いました。太らない、確かに太らない、太りにくい体質も良かったなって思う。食べるの好きだからラッキーって感じ。自分から好んで食べはしなくても出されたものは全部食べる。なんか基本的にご飯とかあんま残さないで食べる。お腹いっぱいすぎても。嫌いな食べ物ないけど嫌いな人はいっぱいいます。怖いな。でも人間らしくていいと思います。そりゃね、こんだけいろんな性格の人がいたら苦手な人だっていっぱいいると思いますよ。
でもその人の前で態度を出さなければいいと思います。そりゃいるよね。嫌いなリストに俺いたら嫌だ。嫌いなリストなんて作ってないよ私は。奈々ちゃんショッピングセンターで見つけた？嘘やん。奈々ちゃんのことが嫌いな人はいない。それはない。それはない。お母さんといたんだっていつだろう。あー待って、テロップテロップちょっと消しとこう。なんか別に新曲だからいいんだけど、なんかちょっとやだ。ナナちゃんを実際に見かけたらさすがに気づくと思います。気づくと思いますか。話はショッピングセンターに行かないよ。行くよ、バリバリ行く。ホームセンターも好き。ちなみにフードコートならいそう。フードコートこの前行った友達と。木更津のアウトレットに友達が運転してくれて行って、二人で富田食べた。運転してくれたからおごってあげた富田のラーメン。美味しかった。本当にスタイルと声でわかる。え、本当に声でバレる。結構声でバレます。なんか友達のお母さんとかに前声でバレた。ママと二人でコンビニで買い物してたら友達のお母さんがいて、え、奈々ちゃんの声で分かったよって言われた。声が特徴的なのかな。もうそろそろちょっと終わりにしないと。次の今からまたお仕事行ってきます。頑張ろう。今日はもう多分ショールームはしないけど、もうちょっとだけやる。もうちょっと。頑張ります。
でもちょっと早めに終わらせようかな。ちょっとだけ早めに終わらせよう。じゃあランキングも、ランキング、あれこれか。13位はももたねっとさん、ありがとうございます。12位はピングアットマーク韓国ファンさん、ありがとうございます。11位は秋彦さん、ありがとうございます。14位しんのすけべアットマーク3日はアリーナ席ですさん、待ってます。9位は鉄七瀬一生推し、仕事後しっかり休むできない七瀬同士をヘルプさん、休んで頑張って休んでありがとうございます。8位はごちゃんとマーク7年中さん、ありがとうございます。7位は台湾夜嵐、七瀬笑顔かわいい大好きさん、ありがとうございます。6位はヌーマーお話し会予約済みアットマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。5位はパンダアットマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。4位はキナアットマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。3位はトワタンアットマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。2位は梅ちゃん大阪毎日七瀬スキーピアットマーク7レンジャーさん、ありがとうございます。で1位はナビ公式さん、ありがとうございます。みんなありがとう。ということでドボンも引き続きよろしくお願いします。バイバーイ。じゃあ夜も頑張ってきます。